単語数も読んだの29万5千。29万5千。読んでますよ。ヘビーに使ってるということなんですけどそうも。です。でワンパンマンこう開くと、はい。まあすぐこう1話から読み始められるわけですよね。こうやってね、始まりワンパンマンの始まりがあってゴワーゴワボワー、もうすごいのよ。まずこの最初でこの効果音、効果音が、はい。効果音はね、でもね最初の方はうん。こうボワーとか、こういう表現使うんだとか、スナップ、はい、なんかこれスナップバルーバップ、はい、読んでたんですけど、はい、こういう効果音は途中から読まなくなりますね。